青げば唐し、市、青げば唐し、市、青げば唐都市、アフゲバタフト市は1884年、明治17年に発表された日本の章下。卒業生が教師に感謝し学校生活を振り返る内容の歌で、特に明治から昭和にかけては学校の卒業式で広く歌われ、親しまれてきた。二町長、または変町長が多い。八分の六秒子で、 編曲されたものが何種類か存在する。2007年、平成19年に日本の歌百選の一曲に選ばれた。明治から昭和、及び平成の初頭にかけては、学校の卒業式において、しばしば歌われた定番の曲であり、2010年代、後半の現在でも30代以上の世代を中心として、多くの日本人の記憶に残る歌である。 その知名度ゆえ映画やドラマにおいても度々、用いられており、映画24の瞳、高峰秀子主演、1954年公開に見られるように作品の中でも重要な役割を果たすこともある。一方、1990年代半ば以降の平成期においては、大都市の公立学校、特に小学校を中心に卒業式の合唱曲を仰げば、唐都市から、 旅立ちの日に贈る言葉、桜、森山直太郎の曲といったその時々の流行曲に変更する学校も参見される。仰げば唐突しの仕様が減った理由としては、歌詞が、とやよのような古語を多く含む文語帳である目、特に古文の学習前の小学生にとっては、わかりにくいということが背景として言われている。戦後、 自動文学者の藤田玉緒はこの歌詞を現代風にアレンジしたが、あまり普及しなかった。また2番の、身を立てなを上げの部分が、立身出世を呼びかけていて、民主主義的ではないという見方から、仰げば、唐しを歌う学校の中には、本来の2番を省略して3番2番として歌う、こともある。一方で、近年中国人歌手のジェイド・イン、ジェイド・アンによる、 日本語の曲が評判になったことや、桜井正人による原曲の発見により、再評価も生まれている。また、台湾では、現在も、卒業式の定番曲として、青げば尊しが広く使用されており、映画、冬冬の夏休みでは、冒頭からこの曲が使われている。台湾には、日本統治時代に伝わり、終戦以降も引き続き、 中国語の歌詞によって使用されている。歌詞は中華文化公用というような民族的、政治的な色彩を加えているものの、日本語の歌詞の影響下で作られたものであり、その歌詞においても関連性が認められる。仰げば、唐都市をめぐっては、研究者の間でも長い間、作者不詳の謎の曲とされてきた。これまで作曲者については、 作者不詳のスコットランド民謡説や愛さは、中字説などがあったが、いずれも決定的な証拠がなかった。しかし2011年1月に、一橋大学名誉教授の桜井雅人が、ソング・フォー・ザ・クローズ・オブ・スクールという楽曲が、1871年に、米国で出版された、楽譜、ザ・ソング・エコー、A コレクション・ローコピー・ライト・ソングス、デューツ・トリオス・アンド・セイクリットピーセス。 スータブル・フォー・パブリック・スクルーズ・ジュブナイル・クラセス、セミネリーズ・アンド・ザ・ホーム・サークルに収録されていることを突き止めた。その旋律やフェルマータの位置は、仰げば、唐突と同一であり、また同書が基本的に書出の歌曲のみを載せていたことから、この楽曲こそが原曲であると推測された。これ以外の収録歌集は、現在知られていない。同書は作曲者を、H&D、 作詞者を T.H. ブロスナンと記載している。作詞者のブロスナンは、その後保険業界で活躍したことが知られているが、作曲者の H&D n については、どのような人物であったかは定かではない。H&D n を、ソングエコーの編社ヘンリー・パーキンズ、ヘンリー・サウスウィック・パーキンズ、1833から1914とする仮説もあるが、確たる証拠はない。 日本には文部省音楽取り調べ係の伊沢修司らが移植した。正確な経緯は分かっていないが、この歌集が伊沢修司の手元にあったとの記録、手書きの文書は発見されている。日本語の歌詞は大月文彦、里見義、壁逸津の講義によって作られたと言われている。1884年、明治17年発行の小学唱歌集。 第三編より収録されたのが、昇歌としての始まりである。原曲を載せた歌集は、日本の図書館等では見つかっていないが、アメリカやイギリスの図書館で、少数ながら所在が判明しており、また桜井によって、版元の違うものを含めて数冊が収集され、研究が進められている。2014年2月にキングレコードから発売された、CD、青ばのすべてには、 桜井を含む研究者による解説が添付され、この曲の過去の経緯や現在の状況が述べられている。翌2015年には、青げ東都市、幻の原曲発見と、小学小歌集全奇跡、桜井正人、ヘルマンイコールゴチェフスキ、安田博司教著、東京堂出版が刊行され、青げ東都市を含む、小学小歌集収録曲の全容が判明した。 スコアボービスイコール1レラティブ C、キー E メジャータイム6、8テンポ8イコール120パーシャル81ギス、8ギス 4A8B4B8 シス4シス 8B、4ギス8フィス4ギス 8A4 シス 8B4B4 ギス8ブレイクギス 4A8B4B、8シス4シス 8B4 ギス8フィス4シス 8B4 ギス。 8E4E4E8、e e e、ブレイクシス4シス 8A4 シス 8B4 ギス 8B4B8 シス 4E8 ギス4シス 8B4B4R8 ブレイクギス 4A8B4E8E4、e e、シス8シス4フェルマータ A8 フィス 4A8 ギス4フィス8パーシャル 85E4E4、e、バーパーセントパーセント以下に歌詞を入力しておくが2013年11月3日 現在、スコア拡張機能の歌詞引数が日本語、対応していないため、コメントアウトしておく。2015年3月27日、アンコメントいたしました。セットスタンザイコール1、セットスタンザイコール2、セットスタンザイコール3、スコア。分かれ目の、目の部分でフェルマータ、音を適宜伸ばすがかかる。題及び歌詞は、歴史的金な遣いでは、アフゲバタフトシである奥義。 アフギを、王ギと発音する例に見るように、王ゲバと落としと発音するのが正しいという議論があるが、通る、た、フルを、タオルと読み下すのと同様に、アオぐ、アフグは、アオぐと読み下すのが正しいまた、今こそ分かれ目はかかり結びであり、実際は、今まさに別れようというような意味になる。分かれ目と誤解される場合があるが誤りである。 2番の、身を立てなをあげやよ励めよにあたる原詞は、Bad way in future years we dream of sense of love and truth. だが、幾年も後の未来に、私たちは愛と真実の場を夢見る。である。代替として、藤田珠緒による歌詞も存在する。楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。